側レーン、小芝南方、八戸市業界、青側レーン、今村良市、ゴール側八戸市。スタート、インナーレーンから八戸市業界いたします。アウターレーンからゴール側八戸市、2番町、140番が10秒7、小芝13秒6番。次の辰巳は東川が寺田インナーレーン、小芝南方、八戸市業界、青側レーン、今村良市、ゴール側八戸市。スタート、インナーレーンから八戸市業界いたします。アウターレーンからゴール側八戸市、2番町、140番が10秒7、小芝13秒6番。次の辰巳は東川が寺田